夜風の中からお前の声がおいらの部屋まで飛んでくる。忘れてしまった証拠のように笑っているわと見せつける。浮気でヤクザな女が今夜どこでどうしていようと知ったことじゃないがけれど、そこいらはおいらが遠い昔住んでた路地だとお前は知らぬ。そこにはお前をそんなにいつも笑わす何かが落ちているか。おいらの顔など見たくもないと夜風に手紙を書いてくる。浮気